早晨啊，大家早晨。早晨，今日我又繼續玩汪亨啊，耶，好嘢！好耶，耶！我知咪唔知點解咁細聲，點解？屌！等我揀翻大聲少少先啊。OK，應該 OK 啦。耶！我哋又繼續，好耶！因為我唔好又睇古仔睇到瞓着咗。我真係琴日一起身開嗰個，我係真係睇古仔睇到瞓着咗，我已經頂唔順啦，我要瞓覺。真係好悶，又長又悶，又長又沉。哎呀！あのさ、アルシュベルドはただのモンスターになったのかな。どうだろうね。まだわからない。だからこそ確かめてみないと。ナタ、一緒に見届けに行こう。さあ、仮装へ。早啊，Spencer。早啊，Spencer。森人とガーディアンのことを。ガーディアンは流入に縛られて眉の中で眠っていたけど。森人も同じなんだって。做咩事？今も守り佢続け不嬲都係咁黐啦。孖筋。啱啱3Q 嘅時候已經係咁，アルシュベルドに壊した。あいつは自分の搞不撚掂。外に出た。搞不能そして増えることを覚えた。啱啊！作られた命を乗り越えて哦，搞掂。普通の生き物になろうとしたんだ。僕も外でいろんなものを見た。知啦知啦，我知你想翻屋企啊，知你想探索呢個世界，得㗎啦，可唔可以快啲俾條龍我打？我好眼瞓啊！僕はアルシュベルドと同じだ。あいつが壊したのは森人たちの鎖だったんだ。きっとそうだよ。我想要翻個種嘢啊！我完全唔夠閃用啊！周りの様子おかしくない？確かに。我種なんだよこれ。もしかして血。又入古仔啦，好啦，我要準備瞓覺啦，咁多位。何か空気が。空気が。哔哩哔哩哔哩，哔哩哔哩哔哩。嗶哩嗶哩嗶哩，好似 One Piece 嗰隻蝸牛。Emma Moshi。嗶哩嗶哩嗶哩，嗶哩嗶哩嗶哩。我以前有個 friend 咧，真係用去做佢自己電話鈴聲。咁搞嘢，好搞笑啊！頂。係啊。佢仲要每一隻蝸牛佢都係唔同聲。布碌布碌布碌係咪啊？咩聲咧？唔記得咗添。係咯，都係嗶哩嗶哩嗶哩嗰啲咯。哔哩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 。嚟啊！打交！啊！但係咁樣計有冇咩咧？有冇計晒啲鐘數嘅咧？係咪咁樣雙開？你舅父跌咗，所以就我都唔知。道はなさそうだ。哦，好啦。どういうこと？それはアルシュベルドは気づかれた生態系を壊す存在になってしまったんだよ。だから
止めないと。でも待ってよ。ナタ、僕だってあの日のことは悔しいよ。今も苦しくてたまらない。でもやっと逃げるんだって自分で決めて生きる力を取り戻したんだよ。だから待って、お願い。制御できてないんだ。ハンターがすべきことをしよう。ギルドの生態系の調和を目指す者たちの一員としてうん。アルシュベルドの討伐を要請します。拝命した。哦，佢要幫咗佢啦。お願い待ってあげて。やっと本当に生きられたんだよ。打佢啊！今のアルシュベルドは制御が効かない暴走状態だ。気を抜くな。了解。哇屌！我喺度睇緊嘢。睇下先，OK。喂，我撳咗啦，佢又 delay，屌！啊，好慢啊佢。好肥我啊！走開啊！哦，我以為佢打我隻貓，原來打我。你諗太多。
啱啱我隻貓喺度引誘佢。哇！我以為佢行過嚟，屌！原來呢招係技。我落去食啲嘢先，飲下佢。喂，可唔可以俾我 B 啊？唔該。喂，唉，佢啲 delay 真係好煩啊！等一陣啊！喂，我想喐啊！哇！點啊？我咪撳咗咯，佢跟住無啦啦又企喺度嘅，咩事啊？做乜嘢啊？
好想要把貫穿輕路，會好爽咯！打呢條路。我隻雞去咗邊啊？尋日。喂呀，個線去咗邊度啊？喂，我係咁撳佢都冇反應喎，咩事啊？請問？點啊？我係咁撳佢都冇反應，想點啫？究竟？唉呀，好煩啊！
喂喂，佢棘住我。早啊，Climber。好啊。弱ってるみたい。もう一人だよ。気をつけて。佢又唔碌啦，好煩啊！哎呀，點啊你啊？點啊你啊？佢啲碌我真係喂呀，可唔可以唔好棘住我？
哇！咁都吓？咁都唔中啊？咩事㗎？哎呀，個 B 就真係好戇鳩啊！我可以喐到未呢？撳極都冇反應，頂你個肺！喂！我又冇閃，cut 唔到佢哋，好煩。未啊，我啱啱先開始玩返咋。我睇故仔睇到就嚟瞓着啦。好悶啊！佢啲故仔，去到呢度爆機嘅咩？咁短噶咋？咁短，上一個直播我睇佢啲劇情，我睇到瞓着咗咯，真係好鬼長咯。如果唔係，可能應該10個鐘
因為我玩咗11個鐘，我應該可能10個鐘內應該可以爆晒。あのさ、アルシュベルドはなんでここに来たのかな。そりゃなんだろう。ここには流闘があるということでしたよね。アルシュベルドが随所に現れたのも強い属性の力を得るためのようでしたし、エネルギーの根源を目指した。職を覚えたとしてもそれがガーディアンの本能です。只不過中咗咧就爆到。わかりませんが、係啊，流闘但係睇故事嘅部分已經佔咗1/3內この咯。地域特有の我唔知啊，生態系の根ですよね。好多故仔啊，佢真係。啱啱佢有成3版故仔，真係差唔多成50頁故仔咯，50個故仔咯。アルシュベルドが何を求めてここに来たのか、最後まで見たいんだ。道を探そう。あ、ねえ、こっち。3/2都有啱啊，好長，我真係未見過古仔咁長，好痛苦睇到。冇啊，唔飛得啊，流動だよね。開緊台啊嘛。でも何かが取り付いて。まさかガーディアン。呢個唔係我自己噶嘛？バカな。流動に取り付いた何。あれは一体。なおゾシアというあの命こそが滅びを免1000年前に眠りについたはずだ。奴を放置することはでき。いずれのガーディアンも流闘を止めれば。ですが、この地に生きる流闘を止める方法をナタのペンダント、我々森人はあのペンダントはナタの父はそういうものだったのか。さあ、ほら。そのペンダントは君がお父上から受け継いだものだ。君はどうしたい？僕はそいつが解き放たれたらこの地は終わりだ。流闘とガーディアンを最もご存知なのは森人です。どうすべきですか？無理だ。そうならばいざ知らず。今の私たちは何も知らぬ凡夫だ。見守るだけだったものが決めていいはずがない。それでも決めなくては。私は多くの人々が生き残る道を選ぶ。時はない。流闘を止めよう。待ってよ、一度調査に行かせてよ。そうじゃないと何とも言えないよ。もったいなくねえか。多分もう誰も作れない代物だぞ。お前だって近畿級モンスターの被害を見ているだろう。ああなってからでは遅い。じゃあ構造を理解してからだ。その後に止めりゃいい。簡単だ。そんなに簡単ではありません。生き物たちの基盤が崩れるんです。人の営みを全部捨てろというに等しい。だが死ぬよりマシなんじゃ。分かっています。ですが比べられることではないんです。そもそもさ、こ
そんなに大事なことを勝手に決めていいの？私らここの人間じゃないんだよ。しかし一国を争う事態だ。全ては私が責を負う。多くを救えるなら本望だ。私があのペンダント。僕がやります。僕が竜刀を止めます。ナタ、これは父の形見です。僕の役目なんだ。君は強い。できるか？あとは任せてほしい。私たちが行きます。それでいいよね。必要な時は呼んでくれ。待っている。ナタ。おじさん、ここで待ってて。しかし大丈夫。僕だって森人だ。都即係我陣間係咪就咁開就得㗎啦係啊， ？OK，我驚我陣間唔知會唔會陣 crash 咗兩個一齊咁。唔會啊。我驚驚嘅，我驚啊！煉金，你就住喺度。我準備開台啦，陣間好見啊！陣間見拜拜啊，拜拜。ハンターさん、竜刀を止めないとゾシアが目覚めてしまうんだよね。森人が僕だからうん。做龍種。さてどうしようか。じゃあ作ろうか。さてと完璧。
ちの準備はできてる。さて完璧。さてどうしようか。哇，幾靚喎！啊，好靚喎，空罩龍圖。連擊都唔錯。さて完璧。こっちの準備はできてる。さて完璧。似合うよ。すごくいい。いつでも睇下先。それじゃあね。ハンターさん、流闘を止めないとゾシアが目覚めてしまうんだよね。それが森だから。そろそろですね。思えば遠くに来たよね、私たち。アルシュベルド、ガーディアン、竜刀、それから竜との切り札。砂上船に乗っていた頃が懐かしいな。あの時のバーラハーラの群れ、びっくりした。ノノさんが大変だったね。ハンターさんもすごかった。初めてあなたに会った時、本当にこの人が僕を故郷に連れて行ってくれるのかって思ってた。何も知らなかったから。砂嵐で前が見えないなんて初めて知ったよ。その後の方の時でノノが笑ってた。レダウの時は勝手なことをしてごめんなさい。赤い水
大きな木。火走りの祭事は迫力があった。人もモリバーもモンスターもみんな生き生きしてた。ガーディアンだって必死に生きてた。僕はこんなにも何も知らなかった。ナタ、モリビトの役目を果たさないと。あ少しの衝撃でも目覚めそうですね。あれが流刀だよね。ペンダントを投げ入れれば流刀は止まる。佢做咩呢？流刀は止めない。道はもう一つある。殺咗佢！そうですよね。私はなんて間抜けだ。お供するよ。任せろ。見ていてね。ハンターが何をやるのかを。救命！ハンターの意志による。白痴龍啊！ゾシアの討伐を遂行する。行くぞ。え？個頭咁快爛鬼咗嘅。再生する前に攻撃しなくても。喂，手阻住我啊，阿叔！
我覺得佢感覺仲易打過嗰個叫咩啊？啱啱嗰條咩啊？咩人龍啊？唔撚記得咗。喂，係啊，但係我聽人講話呢只係最難打噶咯喎，叫做我覺得呢只最易打，仲易過啱啱嗰只喎，係煩嘅喎。哇！變咗個黑頭喎，開叉喎佢個口。唔知啊，啲人話佢難打喎，我唔知啊。我揈嚟揈去得唔得？咁都打唔到個屎法，下一次我屌你老味！啊，命燈好容易打。哇！我點走啊？應該等得啦，係嘛？佢都好大範圍喎啲景。誒，上面有嚿嘢喎，我啱啱先發現。
喂，誒，個粒打燒喺邊啊？喂，死咗佢啦！不如你得返一啖氣就好冇啊？唔輕鬆啊，勁易打。如果你避到技嘅話，我腳避，等我一陣。同埋我唔係就係用輕弩，我兩把用啊嘛。唔好嗌啦，你就嚟死噶啦，你直接死咗佢啦，唔好浪費大家時間，直接死咗佢啦。哇，我腳好痹啊！救命啊！喂，佢條尾阻住我。上位先開始完工，我係覺得下位呢啲，我覺得好慢，所以我覺得槍會即係輕弩會簡單好多咯。佢太慢啦，唔難避啊啲技。如果佢啲掣唔 delay 嘅話，我啲掣係咁 delay，我唔知咩事。
唉，又要睇劇情。我唔睇啊！我通常直接攤喺度碌手機，我唔睇。我唔中意睇，我玩得咩 game 我睇非劇情。如果我自己開嘅話，我自己玩嘅話，特別係佢今季啲劇情真係太無聊啦，我覺得真係。哦，咁前嘅佢君たちはもう一つの道を見つけたのか。君たちだからこその我々には決してできない選択を。我今日終於唔叻啦，好感動啊！アルシュベルドは自分の意志で別の生き方を見つけた。他のガーディアンたちももう森人も使命以外の生き方をしてもいいと僕は思う。本当にありがとう。好啊，甜甜。唉，睇完啦，睇完啦，唉，睇。你路又要擔5日？吓？做乜嘢啊？有咩事啊？佢個網擔5日啊？屌，我見到啦，佢 send 咗俾我啦。我見到啦，你 send 咗俾我啦，我見到啦，屌！係啦，終於過完個主線啦，我終於唔使睇古仔啦，暫時應該係嘛？應該唔使睇住噶啦嘛，好慘喎！佢嗰邊嗰啲網真係5日黐咗線喎，真係。有啲誇張喎，真係。我去個廁所先啦，等我一陣。冇得去，有人喺廁所，陰公。聽日唔出街打主線得唔得㗎？你哋加油啊！佢主線好短㗎咋，原來睇古仔，你飛晒啲古仔，應該可能幾粒鐘打完㗎啦。我係
特登要過晒啲古仔，跟住之後搞到打咗10幾粒鐘，11、2粒鐘啊，差唔多啦，應該用咗2粒鐘。我琴日睇古仔，我仲要睇到瞓着咗。你知好唔得啦，我要收台啦，好眼瞓，我睇到搞唔掂，好冗長啊，又侵喎。等緊人話唔出街，佢會唔會㗎？佢會唔會出㗎？好啦，拜拜。啊，係咪播完啊？OK。拜拜。既然見返嚟啦，我都已經爆咗機啦，個古仔。但係我睇古仔有啲想瞓覺，睇到我好攰啊！我已經講咗好多次，我好想瞓覺。我睇呢個古仔真係，太悶啦！真係講真。佢係 friend， 即係新手 friendly 咗好多咯。太易打啦，而家越嚟越易打。上一季以為 Rise 已經算易打，冇諗過今次係再易好多打咯。完全係唔使用腦咁滯咯。我係瞓喺度打嘅喎，仲要係我攤起張凳喺度打。跟住之後，攤完喺度打之後，跟住睇嗰啲古仔咧，又好眼瞓喎。跟住我就係咁瞌眼瞓，係咁打喊路咯，我就喺度。不過佢今次啲甲係靚咗幾多嘅，有一啲新嘅嘢，有一啲對我嚟講係新啦，有啲舊嘅。不如唔好睇啦，唔睇啦。仲有㗎？森人の里の発見、そして白の声の正体を解明か。見事。
あの少年を故郷へと連れ帰ったのだな。しかし人に作られた種だったとは。ガーディアン・アルシュベルドはより強力なエネルギーを求めて各地に出没。属性吸収の力を持ち、生命力を取り戻しつつありました。だが捕食可能になった後も流入摂取を止められず、結果エネルギー過多により暴走したのではないかと。これが調査隊の見解だな。はい。そしてこちらが新しい報告書です。流病に眠る究極のガーディアンゾシアは生態系の根幹流頭に寄生し、自らを成長させていた。各地の気象変化が不安定だったのはこの影響と推測される。また目覚めが近い状態と予想されたため、さまざまな状況を鑑み鳥の隊が討伐を成し遂げた。驚くべき成果だ。アルマ君の言った通り、あのハンターが。一つ疑問が。リュートの民はガーディアン・アルシュベルドをはじめとし、ゾシアのような近畿級モンスターをどのような目的で作り出したのでしょうか。それをここで論じるのはやめておこう。まだ補足はありますが、禁足地と我々、その両者をつなぐ道も見えました。ギルドの内外からも交流を望む声が出ると思われますが。いや、まだ早い。両者の扉が自然に開かれるのを待たなければ。それにしても流頭といったか。制御不能のエネルギー、それに支えられた生態系を維持し、増竜もろとも内包した現状を今後も見守るつもりと。今はよくとも竜頭とガーディアンが危うい天秤の上に置かれた人工物であることに。我好想要蟬啊！我好想要翻個直身學啊！人も人の手も生態系の一部だと忘れてはならない。何より自然は常に人の思惑など飛び越えてゆく。もちろん今回の選択が全て良しとは限らないだろう。だがもし何か起きたとしてもハンターがいる限り。哦，我做咗佢先生啊！I'm 先生。本当ですか？行こう。我有個套底啊！アルシュベルドの生き物の力を取り戻したんだね。
命をつないだのかもしれないね。點解仲尼騎咗去第二個人嗰隻雞度？佢唔係跟住我嘅咩？我俾仲尼背叛喎。完成，好嘢 ！Complete Mission Monster Hunter， 好嘢！你要我做咩啊？好多嘢啊！拜拜。ゆっくり休めましたか？ちょうど先ほど作業船が着いたようですよ。それとは別でオリビアさんも私たちも而家今邊背景音樂。本部テントへ向かいましょうか。哇，正啊！呢個梗係要呢個啦。呢啲先有 feel 噶嘛？誒，我見到我啲我想要嘅嘢啊！哦，正啊！你點可以買武器？呢把太都幾靚喎，邊個㗎呢把？さあ、どれでもいい。わかった。次の物資を楽しみにな。貿易物房具數，呢個。わかった。次の物資を楽しみにな。役に立てた。買啊買啊買啊！買啊買啊買啊！役に立てた。君の要望を受け取った。你咩嚟㗎？一支。仕上がりを楽しみに。どれかな？哦，可以飲嘢 ，OK。整埋你先。係唔整？変わりないな。みんな元気そうでよかった。さて、あのお方もお越しだ。你揀咗第二條路，即係當你，即係當你死啊？咩啊？咩意思啊？ファビウス卿。それにギルドの施設という。施設。そう。まだしばらくの間でもギルドはいつでも対話。我々を隔てていた時は。はい、わかります。それはいい。はい、ありがとう。ではファビウス卿。目下の重点事項は2つ。その現状が森人の里シルド各地の調査についてははい、同じく。私たちはまず森。よし。我仲未揾到直身殼啊！我唔想執，我想種嘢啊！さあ、森の調査です。了解した。だが、どんな影響があるか。はい。では早速出発。
と準備ができどう作ってかない？ああ悪くない品揃えだろ。了解、持っていきな。そんなに必要だったのかい？睇嚟我要條魚喎。突然故郷だろ。釣りをすそう、さすが話とはいえやっぱり自分の力になるぞ。支線任務。Yeah. よ釣り名人。哦，報告。哇，好大碌啊！おかえりハンターさん。ともかく正。哇，有魚嘅圖鑑添喎，咁搞嘢而家。哦，即係而家嘅做龍種，我覺得應該係古龍嗰啲咯。有咩夾先？何が必要？何が必要？哦，都係咁嘅啫。いつでも待ってるよ。待ってくるよ。我感嘆好，我話阿僆仔。人裝備睇下咩先，送我啲嘢俾我。哦，我都核突，我要翻隻貓。啊，好核突。整翻個角先得㗎係。
好啦，我哋今日係咁多先啊。你今日係咁多先，我哋下次再繼續。阿貝咧就依家玩緊呢個台北大空襲啊，大家可以過去睇埋佢，幫手掛掛個時間。嗰姐有冇好奇，如果太刀同雙刀打，發生咩事？可以發生咩事啊？你想發生咩事啊？大家可以去蒲呢邊啦。好啦，大家記得密切留意啊！我哋打機台會有啲乜嘢喺度玩啦，睇埋我哋 Podcast 嗰邊，Podcast 嗰邊我哋一齊傾偈啦，係啦，follow埋我哋嘅 Spotify 啦，跟住仲有啦，我哋嘅 IG 啦，仲有埋我哋嘅 DC 啦，同我哋一齊傾偈啦，係啦，我哋可能聽日都會繼續玩嘅，係啦，可能查裝跟住打埋睇下佢應該有上位嘅，冇上位我應該嘔血噶啦，呢隻 game 真係可以 delete 咗佢啦，一定有上位噶啦，而家咁樣嘅狀況，係啦，咧我聽日咧就會繼續玩嘅啦，係啦，係啦，就係咁啦，好，拜拜啦大家，再見，我哋聽日見，係啦，好啦，聽日見，拜。